はい、今回はオートン効果のフィルターについて説明をしていきます。このオートン効果とはですね、実はカナダの写真家のマイケル・オートンさんが生み出した技法になります。まあ、彼の名前を取って、このオートン効果という名前がついて世界中の写真家の中で広まっていったわけなんですけれども、簡単にこのオートン効果の内容を説明すると、元の画像ですね、ピントのあった、シャープの効いた画像があったとして、そこにですね、あえてもう1枚そのコピーを作って、その画像をぼかして、それをですねさらに重ねるといった感じで、ぼけながらシャープネスも保ちながらという感じの写真になり、とてもねドリーミーな感じ、そして絵画的なね画像に仕上がるといった特徴があります。それをですね実際デジタルの世界でやるとなると、フォトショップを使ってレイヤーを作って、重ねるといった作業をするんですが、割と慣れてないと時間がかかってしまいます。でそれをですねこのルミナの場合はフィルター、オートン効果のフィルターを使ってやると、とても簡単にできるので、今回はその機能を説明していきます。早速ですね今回準備したのがこちらの画像です。これはですね一応シャープの効いている画像として準備をしています。では早速フィルターを追加からオートン効果を起動します。するとですねこちらにオートン効果の編集のパネルが表示されて出てきます。まず一番最初にやるべきことはですね、こちら量をですね調整していくことになります。この量を調整することでオートン効果をどれだけかけるのかというのを決めることができます。今までフォトショップでレイヤーをですねぼかしたレイヤーと普通のレイヤーをですね重ねていた作業がですねこちらの量だけで調整することができてしまいます。では実際にですねこの効果を徐々にかけていきましょう。ひとまず50ぐらいまでかけてみて、そしてですね100まで上げてみましょう。でこのようにですね100まで上げるとかなりオートン効果がかかるんですけれども、全体的にもわっとした感じでですね、シャープネスもちょっとはっきりしない感じで不自然な感じになりますので、もちろんこれはですねオートン効果をかけるとき100で使うってことはねほとんどないので、これはですねまた後々調整していくことになります。続いてこの下のソフトですね、このソフトはこのオートン効果の中の柔らかさですね、ふんわり度合いを調整するものになります。実際にですねこちら0に一旦下げてみましょう。するとですね、かなりもわっとした感じのふんわりとした絵画みたいなですね、雰囲気に仕上がります。逆にですねこのソフトを上げていくとですね、このふんわり感が抜けてすっきりとした感じに仕上がってきます。なのでこのふんわり加減をですね調整したいときはこちらのソフトのですね、このスライダーを使って左右動かしてちょうどいいところをですね選択していくような感じになります。続いて明るさ、コントラスト、サイドとあるんですが、こちらはですね必ずしもオートン効果のフィルターの中でやる必要はなくて、他のフィルターを起動して最終的な段階で、調整をしていくといいかと思います。なのでねこれは微調整といった感じで使う程度でいいかと思います。でこのオートン効果を使う時のコツなんですけれども、先ほどね説明したこの量とソフトを使うんですが、実際にこの量をまずですね上げることによって、そうするとこのソフトの効果がより分かりやすくなるので、まずやるべきことではですねこの量をですね先に80ぐらいまで上げておいて、その後にこのソフトでどのぐらいふんわりさせたいのかっていうのをですねこれで見ながらですね自分のいいところをですね選択して、少しふんわりめに仕上げたければこのあたり10ですね、0だとかなりふんわりになってしまうので、この辺りを選択してですね、でそれから先ほどの量をですね少し下げていって、自然に見える範囲まで落としていきます。なので、これを0にすると全くわからないので、自然に超自然にかけたいんであれば、10とかですねこのぐらいにすると結構自然に仕上がるので、それでも効果の、前と後で比較すると若干違うのがわかります。もう少しかけたいのであれば30ぐらいまで上げてみるともう少しね効果がはっきり分かっていきます。ではこれが編集前、これが編集後といった形でですねかなり自然な感じ、少しこの雰囲気がね出たドリーミーな感じを表現することができます。そしてですね一番上にこちらタイプ1と書いてあるんですが、今タイプ1を選択してるんですが、タイプ2を選ぶとですねこのように少しこう滲んだような色味が少し抜けて滲んだような感じのものになります。なので今回はですねタイプ1ですがタイプ2もあるので、それはシチュエーションに応じて選択をしていけばいいかと思います。このようにしてですねオートン効果、簡単にスライダーだけでですねこの
オートン効果をかけることができるので、さりげなく、そしてドリーミーにふんわりさせたいといったシチュエーションにはね、とっても効果的なフィルターになります。もちろん今回は風景写真で説明しましたが、ポートレートだとか、また動物の写真とかのですね、雰囲気をね作りたいときに、このオートン効果はとってもね効果的なので、ぜひ使ってみてください。はい、それでは今回はオートン効果のフィルターの使い方についての動画でございました。このオートン効果とはですね、やっぱり使い方によっては不自然になったりもするんですが、まあどんなフィルターでもね、やっぱ使い方って大事なんですが、さりげなくかけると本当に自然で、雰囲気をですね、ふんわりとした感じに持っていけるので、とても効果的なフィルターです。で、動画の中で説明をしなかったんですけれども、このオートン効果が使いやすいシチュエーションとしてはですね、例えばこうなだらかな丘があって、草原とかですね、そういったところ、その輪郭がこう緩やかな柔らかいところですね、そういった時にはかなり効果的に使えるんですが、私なんかは結構山岳写真を撮ったりするんですが、弱々しい、そのシャープをキリッとしたいっていうようなね、シチュエーションにこのオートン効果をかけると、いまいちはっきりとしない写真に仕上がってしまうので、やっぱりそもそもがですね、柔らかい雰囲気の写真に仕上げたいっていうね、そういったものに、このオートン効果をかけるとかなりね、効果的に使えるんじゃないかと思います。そんな感じでね、いくつかまたいろんなね、写真の例でこれを使っていくと、こういうシチュエーションに合わないのかなっていうのがね、分かっていくかと思うので、ぜひいろんなシチュエーションで試してみてください。はい、今回はですね、以上になります。また次の動画でお会いしましょう。 Thank you.